アザラシの知らない男性バーチャル YouTuber の世界と題しましてね、今回は男性バーチャル YouTuber の厳しい現状を把握するためにあるサイトをね覗いていこうと思います。今うちのチャンネル962人のチャンネル登録者数を誇っております。いやーすごいね個人的にはすごいんですけど、このねアザラシさんの立ち位置、 VTuber、 男性 VTuber 界隈ではどのくらいいるのか、最近 Twitter とかでね割とこう他の VTuber のなんだろう人のフォロワーが増えてきて、その人たちの活動とかをこう追ううちに自分って今どの辺にいるんだろうなとか気になりだしてね、この位置がどれくらいなのか、男性 VTuber がどんな感じなのかというのをねちょっと見てこようかなと思います。というのはこちら VTuber ポストということでね、すごいですよ。聞いたこともねえような VTuber たちがねめちゃくちゃ乗ってる。そしてここのすごいところはなんと配信中の VTuber とか追っかけてたりする。どうなってんだろう、どういうシステムなんだと思いますけどもね、これ自己申告なのかな。いやー実際 VTuber ってどれくらいいるんだろうってね皆さん興味ありますよね。まああんまり興味ないか、あんまり興味なかったりするかもしれないですけども、実は結構こういう風にデータがまとまってます。個人だと7195人、所属だとどれくらいいるんだろう、137、137しかいないの？そういうわけじゃないですね。そういうわけじゃないんですね。137団体があるっていうことですね。すごいね。ホロライブゲーマーズ、ホロライブ、ホロライブイングリッシュ、その他企業、団体。ね。あの企業勢は全部ここにいるってわけじゃない。こういう企業があるっていう感じでしょうかね。で、うち、男性 YouTuber、どれくらいいるのかって検索しますと、なんと938件。つまり、7000人近くいて、その7分の1ぐらいしか男性バーチャル YouTuber っていないんですね。いやー知らんかった。でも多分ねもっと他にもいるけどね、このサイト自体を知らない人がいっぱいいると思うので、で俺で男性 VTuber ってくくりいいんでしょうか。不明とかもいいのかな。でも不明ってほぼ男な気がする。そうでもなさそうか、そうでもない感じあるな。でこれでチャンネル登録者数の多い順に並べると、大丈夫。こうなりますね。今一番トップは渋谷ハルになります。38万人。2番目が32万人ということで。まあ、女性 VTuber とか結構100万人超える人たちもちらほら出てる中、男性 VTuber で、まあ、トップでも、あれ？アップデートでもないんじゃなかったっけ？ないんじゃなかった。トップでもまあ30万とか20万とかそれぐらいですわな。あんまり知らない。あ、ここにピーナッツコールやんけ。バーチャルさんがおるで。ピーナッツくんですらね、10万人だからね。驚きます。男性バーチャル YouTuber の世界は非常に厳しい。で、アザラシが1000だとして、1000ってどのくらいなのかな、上から数えて、164番目。男性部、じゃあ今の自分の順位はだいたい164番かなぐらいかな。ここら辺に入るでしょ。ここに入るでしょ。164番目ぐらいですかね。男の中で言うと164番目というところですね。で、これ絞らなければ、ここら辺。ジャスト1000ここか。ここら辺が1000ライン。2400番。なるほどね。VTuber 界ではチャンネル登録者数1000っていうのは、まあ2400人ぐらいいるっていう、そんな感じでしょうかね。収益ができている人が2400人ぐらいってことですね。全体がまあ7100人ぐらいいるとしたら、まあ大体3分の1ぐらい。全体の3分の、そう考えると結構多いね。3分の1が収益化できているっていうところがすごいね。てな具合、このサイトを見ると、私の立ち位置は、ダバン！男性 VTuber の中では160位ぐらい。64番目ぐらい。全体で見ると、全体バーチャル YouTuber の中で見ると、2400番目ぐらいっていうことが分かりました。で、他にもう一つ見てみたいところは、一体いつから始めてる人がどれくらいいるのかっていうことですね。男性バーチャル YouTuber でデビューの古い順に並べると、バーシャ。一番古いのはこの、鏡カンパニーの鏡アクアって人でしょうか。
この人はいつから始めたんですかね。よし、1991年。これ俺はいつだ。俺2007年か。おお、すごっ。結構古い人いるね。一番古いかと思ったけど、 VTuber のこの中に入ったら一番古いかと思ったけど、そんなことはなさそうだ。そういう意味で言うと、うちはどこら辺に入るんだろう。福山マスターさんはいくらいつぐらい。あ、2011年。福山マスターより俺の方が古い。こんぎつねくん2011年。これより古い。なんて言うんだろうな。紅の一撃。2010年。これよりも古い。フェルヌーイ。2006年。おっと、ここですね。アザラシの入る位置は、ここ。6番目。の古さになるでしょうか。まあ、登録したらね。まあ、登録してないんでね。なんとも言えないんですけどね。じゃ全体でいくと、全体バーチャル YouTuber でいくと、この、登録してる絵がない人っていうのは VTuber なのかな。登録しただけみたいな。1982年。本当か？本当か？これ。アザラシのチャンネルのスタートが、2007年の12月10日に登録したので、この情報からいくと、アザラシが、この人の間、ミューゼノっていう人と、スカイキッド、キッドさん。かな？の、この辺りに入ります。ここら辺に入る。VTuber 界で言うと、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20。20番には入れない。21番目ですね。古さで言うと、後ろから21番目の VTuber に入れるでしょうか。まあ、登録してないんでね。今から新規登録していこうと思います。VTuber の方はこちらから登録できるらしいですね。新規登録方法、ベシッ。ビシッと押すですね。完了まで2、3週間かかるらしいですよ。だからやり方がね。必須条件を見てみましょうか。必須条件は、YouTube チャンネルを持つ VTuber、ライブ 2D、3D であり、すでにライブ 2D、3D の活動が確認できる状態にあること。そして、YouTube のチャンネル概要ページに申請と同一の Twitter アカウントを明記していると。してますね。大丈夫です。で、どうやって新規登録すればいいのかな。ログイン画面より、ペーシャン。で、Twitter でログイン。これだ。で、アプリ認証に入るので、ここから、またのメールアドレス。はい、いきます。あなたの活動が確認できる YouTube 上の動画 URL か、チャンネル URL じゃなくてか、この辺の読み取りがね、なかなかですね。なかなか難しい。はい。ここから、これをコピーして、申請に使いましょうが、一番新しい焼き図の実況のやつですけども。で、登録申請。スタジオ Z 株式会社なの。こういうのがね、しっかり読むと、どうなんだろうなーって思ったりしますよね。長い。まあ一応読んだということにしましょう。著作権とかのあたりは、いまいちよくわかんない。で、登録申請を受け付けましたということになりました。ということで、アザーシの知らない男性バーチャル YouTuber の世界でした。あんまり男性バーチャル YouTuber をピックアップというか深掘りできてない感じはあるけども、このサイト VTuber 以外が利用して、利用するのかなとか思ったりもしますけどもね。まあそうですね。VTuber 探すのにはいいかもしれない。こういう VTuber いないのかな、自分に合った VTuber いないのかな。例えば、ナンジェイミンだから、ナンジェイについて調べるでしょ。ナンジェイ系 VTuber いるのかな、まあ、いないんですけども、ナンジェイ系 VTuber いないな。でも薬学系だから、アザラシなんか薬学系だから、薬学系はいるのかな、結構いたいね。例えば、生物とか、なんかこう、そういう系の VTuber いるのかな。まあ、出てくるね。これ生物系でちょっと調べて。例えば、物理系 YouTuber はいるのかな。物理系 YouTuber、いますね。結構出てますね。このカカポっていう人おすすめです。アザラシおすすめの VTuber。北白川カカポ。ごめんなさい。おすすめです。他には誰がいるかな。チリとか。チリ系の。いない。
チリ VTuber 始め時ですよ。歴史系 VTuber いるのかな。あ、36系。まあまあいますね。ほんまにこの人は歴史、この人たちは歴史系なんですかね、ちゃんと。めちゃくちゃ、絆愛チャイナは歴史系に入ってるけど、本当にそれは歴史系なんですかね。とかね。うん。でも俺釣りが好きじゃん。あざし釣りが好きじゃん。釣り系の VTuber って言うのかな、とか。釣り系 VTuber って結構いそうだよね。釣り系の YouTuber 多いからね。釣り。あ、いない。意外にいない。野球系とかいるのかな？野球系 VTuber いそうな気がするけど。13か。意外と少ないですね。野球系 VTuber、始めるならちょうどいいかもしれない、今。野球系 VTuber、玉野瑠衣。あとは野球系って言っても、この辺は野球系じゃない気がするな。ホームランコチャンネル。この辺は野球だな。バーチャルホークスチャンネル。ほう。こんなにちゃんとした絵で。すごいね。ホークス応援するバーチャル YouTuber ってのがいるんだね。これはすごいな。すごい。ドラ1ルーキーでもすごこんなの勝てねえよ。野球チャンネル始めるって言ったってこんなの絶対勝てねえよ。ってな感じでね、こう意外な分野に意外な VTuber がいたりするのでね、個人っていうかその VTuber じゃない人もね、こうやって、このサイトの利用する方法あるかなとも思います。まあ、今回はこの VTuber ポストの紹介みたいになっちゃいましたけども、またね、うちのチャンネルがね、ここに登録された暁には覗きに来ようかなと思います。ってな感じで。ほんならまた。